That's right, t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 hat's right. おはようございます。車の中で寝ていました。今どこに来たかというと、ここです。じゃじゃーん。なんかの滝。ちょっと後で名前見て。なんかの滝です。ちょっとね。日差しが暖かくて車の中で寝てました。綺麗。怖いね。めっちゃ怖い。下はね緑です。上は滝。なんかねパワースポットって感じです。雲もなし。ここでパワーをもらいます。下から見るとこんな感じです。なんやけど、もうなんと上にこんなおどろしい吊り橋があります。今から行ってみたいと思います。今からこの橋に登りに行ってみたいと思います。滝見橋っていうところです。木で怖いです。何だっけ名前忘れた。原尻の滝じゃなくて何やったっけ。ということでこちらからの中継でした。福岡大好き博多